It's me, Chigusa. 英会話教室、コロナで閉校したし、オンライン英会話って安いって聞くし、隙間時間にできそうだし、など思ってオンライン英会話始めようかなって思ってる人多いと思います。ただ、オンライン英会話で本当に英語上達できる？本当に大丈夫？って思う方もいますよね。今日はそんな皆さんの不安を解消するために、生徒さん側からの意見だけじゃなくって、現役英語講師として、そして英会話教室の経営者としてっていうお話もできるかなと思うので、知っていて損はない情報たくさん盛り込んでいきたいと思います。なのでオンライン英会話を今からしようかな、もしくは今もうしている方にも有益な情報をお届けできると思いますので、ぜひ動画最後までご覧ください。無料の英会話カウンセリングはホームページから。まずオンライン英会話の種類なんですけれども、実はたくさんあるんです。1対1のマンツーマンでオンラインを通してやる、このスタイルが一番多いです。さらにはグループレッスンだったり、あとはパーソナルコーチングっていうものもありますよね。あとはオンラインはオンラインなんだけれども、今度は予約費用の課題をもらって課題を出して添削するスタイルの英語学習も流行っています。ちなみに私の経営する株式会社ネクステップ英会話スクールは全て実はあります。なんで全部揃えてるかっていうと、どれもメリットデメリットもあるので、しかも合う合わないっていうのはそれぞれありますので、そういったところでうちは全てサービスを提供しています。今日は一番メジャーなね、1対1のマンツーマンレッスンのお話をしていきたいと思います。では早速始めていきましょう。オンライン英会話のメリット、1つ目、価格が安い。一般的にやっぱり教室を持つと設備費っていうのがかかってきます。でオンライン英会話は場所を問わないので設備費がいりません。人件費も安いと言われています。当校もコロナ前は石川県に教室がありました。まあ、子ども専門だったんですけれども、月にそうですね14,000円ぐらいいただいてて、週に1回の1時間半というレッスン、グループレッスンでやっていました。今はねオンラインに切り替えて、子どもも大人も受け入れをするようになって、15,000円ぐらいで、オンラインだったら月12回までレッスンを受け放題っていうプランがうちにはあるので、そう思ったら圧倒的にやっぱり値段が違うかなと思います。人件費に関してなんですけれども、皆さんオンライン英会話講師の時給って考えたことありますか？うちは全然違うから余計にちょっとびっくりしたっていうのもあるんですけれども、フィリピンだったり、まあ、他国の方をこう雇用したりとか、まあ、日本人の方もたくさんいらっしゃるんですけれども、なんとですよ、1時間あたり大体388円からマックス1000円ぐらいのところが一般的と言われています。388円1時間ですよ。日本だと絶対にありえない価格です。なので皆さんにご提供する時も比較的安いお値段でレッスンを提供できるっていうところがからくりになります。ただこれちょっと後でデメリットでもお話しするんですけれども、まあいいことばかりではないんですよね。ただ、まあ、価格が安いっていうのって始めやすいっていうのもあると思います。でちなみになんですけれども、うちのネクステップ英会話教室は1時間1000円以上あります。新人講師でも1時間1000円以上あります。生徒さんがねすごくありがたいことに増え続けていますので、もし英語講師をやってみたいという方は絶賛講師募集中ですので、ホームページからお問い合わせしてください。2つ目は場所を問わない。田舎であっても都会に住んでても海外に住んでても英会話が学べるということはすごく魅力的です。例えば車の中とかそういうところだったら携帯があれば学べる時代になってますよね。講師側からの意見と言わせていただければ、ちょっとレストランとか電車の中とか外とかでちょっと受講される方も多いんですけれども、それはちょっと講師としてもなかなか聞き取りづらいとかありますし、周りの方のご迷惑も考えて、ちょっとねそういうところは場所を考えていただけたらとても嬉しいなと思います。まあ、場所を問わないということで通学の時間がないからすごく私的にはありがたいなと思います。
あと逆を言ったら、私もその元々教室があってオンラインに切り替えてるので、圧倒的に生徒数が増えました。昔は石川県の本当に田舎の温泉地にあったので、予約待ちとかでも120人ぐらいがちょっとマックスだったんだけれども、オンラインに切り替えて先生の数もボンと増やすことができたので、1300人ぐらい生徒さんがいらっしゃるのかな。はい、それぐらいの抱えるスクールにオンラインにしてから成長しました。生徒さんにとっても、私たち英会話業界にとってもすごくメリットになったのかなと思います。そして3つ目は、レッスンが固定ではない。これ英会話教室って固定で、誰々さんは誰々どのレベルで何時のどのクラスっていうのが決められてることが多いです。私も昔通いたかった英会話教室があったんですけれども、週に1回のこの時間しかないって言われて、その時間どうしても私が無理だったので、結局通えないじまいで終わったんですよ。オンライン英会話って結構自由予約制なので、自分の都合の良い時間でレッスンを受けれちゃう。で、あとは週に1回とか、回数に関しても自由に回数何回でも取れちゃうっていうところが、すごく英会話学習の上達の秘訣としてもとてもいいなと思っています。というのも、やっぱり英会話上達したければ、週に1回通っててもやっぱりなかなか難しいんですよ。少しでも皆さん早く上達したいですよね。やっぱり毎日やる効果ってすごく大きいので、オンライン英会話だとそれができちゃうっていうところがすごく魅力的だし、すごくいいなと思っています。ただ、今からレッスン何分後に受けたいとか、今ちょっと時間空いたから予約ポチみたいなのはメリットって思うかもしれないんですけれども、私はどちらかというとそれデメリットだと思ってるので、それはなんでって思う方いっぱいいらっしゃると思うので、それはデメリットの方でお話ししていきたいと思います。この動画では、学生時代英語テスト20点から5ヶ月で英語が話せるようになった私流の英会話学習法をお届けします。早速デメリットを3つお伝えしていきます。まずは講師の質。英語が話せるネイティブ講師イコールいい講師、この構図は成り立ちません。英語講師は英語が喋れたら誰でもなれる手軽な仕事として応募される方が多いです。先生って聞くとちょっと大変そうだなと思うのは、もしかしたら日本の文化的なものかもしれないんだけれども、オンラインで手軽にできるからっていうところで募集をかけてもたくさん来るようになりました。ただ誰でも結構なれちゃうっていうところがちょっと怖いところかなと思います。ネイティブの方に習うとこう上達しやすいんじゃないのって思われる方もたくさんいらっしゃるんですけれども、初心者の方はあまりおすすめしません。わからないことが増え続けるし、意思疎通ができてるのかできてないのか、なんかあやふやなところで終わってしまうんですけどっていう相談めちゃくちゃ多いです。それってすごく時間とお金の無駄遣いしてるなって思うので、日本人講師だとフィードバックもしっかりもらえるし、アドバイスももらえることが多いのでおすすめです。さらに先ほどちらっと言ったんですけど、採用の基準も結構低かったりとか、講師の費用もやっぱり安い分、講師のモチベーションもかなり低くなって、真剣に英語講師と向き合う人が少なくなってるなというふうには思います。だって皆さんも考えてみてください。時給400円で真剣に今の仕事に向かえって言われたらちょっと戸惑いませんか？あとはね、レッスンのドタキャンとかもよく聞くので、安いっていうのはメリットではあるんですけれども、質を求めるとなったらちょっと我慢しなきゃいけないっていうところは理解しなきゃいけないかな。英会話の講師の中でもすごく優秀で質の高い講師はいらっしゃいます。ただその質の良い講師を見つけるのがすごく難しい。大手とかだったらすごく先生も多いから、いっぱいいてどうしようってなっちゃう。せっかく皆さん英語を学習されてるので上達したいですよね。コースによって上達スピードっていうのは変わります。なのでスクール選びは慎重に行いましょう。デメリット2つ目、いつでもできる環境。これってメリットじゃないのって思われるかもしれないんですけれども、上達をしたいっていう部分であればデメリットになります。なぜならいつでもできるはいつでもやらないになるからです。入会して1週間2週間はすごくね、みんなねモチベーションも高いから頑張るんだけど、だいたい2ヶ月3ヶ月とかしてくると、いつでもできるから後で予約しようとか、あ今日ちょっと忙しいからやっぱ明日にしようとかいう風になっちゃうんですよ。私も中国語をやってるんですけれども、ここ1
1ヶ月ぐらい受けてないですもんね。やりたいっていう気持ちもあるし、やめたつもりもないんだけど、私もいつでも予約ができちゃうシステムのところで学習をしてたので、いつでもやらないパターンに陥ってるから、すごくみんなの気持ちはわかる。ある程度やっぱり強制力のあるところで学ぶと上達はしやすい。いつでもできるってことは学習プランがなかったりとかもするので、便利なんだけど上達につながらないって感じかな。しっかり1ヶ月のこういう目標を立ててってやった方が絶対に効果は高くなりますので、皆さんそこを気をつけてください。うちは1ヶ月分のスケジュールを立てて予約を取ることをおすすめしてるし、ある程度生徒さんに強制をかけてます。そこはちょっと私は譲ってなくって、まあ、おかげでやっぱり上達スピードも生徒さん早いし、上達すると継続できる、継続するから上達できるっていうところもあるので、しっかりね計画を立ててやっていきましょう。あとはその数分後にレッスンを受けるっていうのが私にはちょっと考えられなくって、講師側の意見としてはレッスンプランも立てれないわけですよ。その生徒さんがどこがちょっと弱点で、どういう目標があって、今どういう学習をしてるのかとか全然わからないままレッスンをするって、ただ喋るだけじゃないですか。ただ喋るだけで上達なんてできませんし、いいレッスンを提供することはできないので、数分後に受けるっていうのはデメリットにしてます。診察もしてないのにこの薬飲んどけみたいな風に出された薬を皆さん飲めますかっていう話。私だったらちゃんと診察してくださいと思うし、引き継ぎとかもちゃんとしていただきたいなと思うし、いいレッスンを提供するのはちょっと難しいんじゃないかなと思います。なのでスクールを選ぶときはしっかり計画を立てて、ある程度の強制力のあるスクールを私はおすすめします。最後3つ目、上達スピードが遅い。って思うかもしれないんですけれども、毎日しっかり学習計画を立ててやれる人は当てはまりません。ほとんどの方がやっぱり週に頑張って1回とか2回3回かなっていうふうには思います。なんで上達スピードが遅いって言えるかというと、まあ、うちのプログラムで60日間毎日予約なしで毎日課題を出してもらって、それに対して先生が音声でフィードバックするっていうプログラムがあるんですけれども、やっぱり60日間毎日やっていただくので伸びがやっぱり早いんですよ。セファールっていうこの章わかりますかね、見たことありますかね皆さん。これは国際英語基準の基準表になるんですけれども、これのレベルが1個、 A1 から A2 に上がる、この1レベル上がるのにだいたいそうですね、早くて半年1年ぐらいかかるんじゃないかなと思います。まあ、3年やってますって言ってるけど変わってない人は変わってない。でその60日間のプログラムをやった人って1レベル上がってるんですよね。確かに A1 から A2 ってまあ上がりやすかったり、どんどん上に行けば上に行くほど上がりにくくはなるんですけれども、まあ大体初心者の方だったらもう60日毎日しっかりまとえた学習をしていけば1レベルは上がります。ただこれがやっぱり週に1回週に2回だと一歩進んで普通に一歩戻るみたいなのを繰り返してるので、なかなかやっぱ上達が難しいっていうところはあるのかなと思います。じゃあ回数増やせばいいんだと思って、やみくもに回数を増やしたところでちゃんとまとえて学習をしていかないと伸びていかないので、しっかり自分に合ったレベル、そして自分の年齢や環境に合った英語学習の仕方で毎日やるってことが大切です。短期集中っていうのが最も効率のいい学習法だということを忘れないでください。はい、ということでオンライン英会話のメリット、そしてデメリットでした。いかがでしたか？目的に合ったスクール選びをするということが上達の必須になりますので、しっかり学習計画も立てながら自分に合った教室選びをしてみてください。今日の動画で自分に合った英語学習法ってどんなんだろうとか、英語戦略どういうふうに立てようかなっていうふうに迷ってらっしゃる方がいらっしゃったら、概要欄確認してみてください。自分に合った英語学習の戦略の立て方についてを皆さんに無料で配布しております。はい、ということで That's all for today. Thanks for watching and I will see you next time. Bye bye.